1530と。神社の中に、あ、神社、お寺の中に神社。珍しいですね。神仏なんてかな。なんか、お寺と神社は別にしないといけないっていう例が明治時代にできたんですけど、それにも、まあ、引っかからないっていうか、除外された場所でもあるんですね。まあ、岡山で言うとね、西条稲荷とか。県北でいうと祇園寺、どちらもお寺の中に神社があったりとか、そういう場所なんですけど、鳥居が、いやぞみたいな。中に入ってきます。